はあ、ぬくいです。今日ですね、もう11月の8日なんですけど、気温が23度、だいぶ暖かいですね。また来週からね、気温が落ちるそうなんですが、今日はね、また通勤コースの、ちょっと初めて撮影する、畑なんですけど、まあ、参考になるんでね、ちょっと撮っております。道の通り、まあ、全部では埋まってませんけど、この間ね、今ね空いてるこの部分はね、芋をね掘り返されとったんでね、今からねまた葉物なんかを植えらっしゃるんやと思います。雑草もねしっかり取ってらっしゃいますね。まだねここに里芋なんかは植わってますけど、あとはここね、果樹でこれなんだろうね、大きいみかん、ボンタンとかいろいろね、こっちの地域はね、結構皆さん作られるんでね、そういうものから、まだね、おそらくこれはね、まだ芋ですね、後半に、売られてるのがまだ11月でも取られてません。あとはね、あっちに、あれはキウイじゃないね、あれも、柑橘類、で、奥にね、柿なんかも埋まってる感じです。柿なんかはね、やっぱカラスとかが来るらしくて、不織布をね、かぶせております。まあ、自分たちはね、参考になるのはね、ここら辺の、葉物類なんですけど、ブロッコリーが、結構もう大きくなってらっしゃいます。虫も非常についてないので、おそらくきちんと管理されてるんでしょうね。あと白菜と、キャベツが、交互に植えられてますね。うん、あとは、大根はね、今ね葉が茂って、そこからね実が太り出すので、うん、今からですね、まあ、今時期はだいぶね涼しくなって、夜間は寒いのでね、虫の被害もだいぶ少なくなるんですけど、こうも暖かいとね、まだコオロギなんかも見られるので、うん、なかなか、毛が抜けない感じです。まあ、あちこち見て回ると不織布はね、もう使われとらんので、まあ、そういう時期なんでしょうね。例年はね今時期でも、うん、がっつり気温低かったんですけどね、今日はね普通に半袖1枚でも日中は大丈夫みたいな感じです。また明日からね、まあ、雨の予報なんで、しばらく雨降ってませんでしたからね、まあ、畑にはいい効果が得られるかと思います。あとはネギ類はね、このように皆さん、レギュラーで植えられてて、今時期はねあんまり植えるものがないんですけど、先月はね、いろいろまだ置いてあったんですよ、ホームセンターにも。でも今はね、コメリに行っても、それこそ、そうね、スナップエンドウと、そら豆、あと、まあ、玉ねぎが、ね、売ってあるかな。うん。あとは、ブロッコリーとかももう、置いてませんでしたもんね、うちの近くは。うん。で、今から負けるのはね、葉物、いっぱいあるんですけど、だいたい収穫が、2ヶ月先の1月ぐらいからなってしまうので、今年はね、もうあまり、苗物植え付けとかそういう作業は、ほとんどなくなるかと思います。また本州の人はね、もうちょっとねいろいろやられてると思いますんで、違うと思うんですけど、九州はそんな感じでね、まあ、1ヶ月のズレもありますし、ただね、うちも今ハウスを作ってるんですけど、小さいねハウス栽培はね、それからまた半月くらいはいろいろずらせますんで、そういうものを利用してですね、作業、できない、月でも、いろんなね、野菜を楽しめる方法をね今後は自分も探していきたいと思います。ということで、まあ、今九州でね、11月8日、これぐらいの成長ということで参考にしていただければと思います。以上、しゅうチャンネルからでした。どうもどうもどうも。